本日の日付は2023年の8月の2日。この8月の2日3日は長岡祭り大花火大会の日です。この長岡花火を見るために全国からたくさんの人が本日は長岡駅に来ております。前方に見えます長い列はあれはタクシーの行列です。タクシーの行列は短くなることがありません。むしろ長くなっていっております。駅の中に入ってみましたが、人の数が本当に多くて、ここは新潟県ですが、もう東京都内みたいな雰囲気になっております。改札の前にやってきましたが、改札の前では駅員さんが拡声器を使って放送をしているので、とてもざわざわとしておりました。遊園地によくあるようなこの青い柵は、緑の窓口の行列に対応するために作られた青い柵です。この緑の窓口の前にこんな感じで列が作られているんですよね。今の時間はまだ人はいませんが、この後はどんどん緑の窓口にお客さんが増えてきて、この青い列だけではお客さんが収まりきりませんでした。帰りの特急券を求めて皆さんが並んでおりました。そして私は緑の窓口で長岡駅の入場券を購入。改札の中に入っていこうと思いましたが、改札付近はあまりの人の多さで、改札の中に入ることを一旦諦めました。もう改札は出る人専用みたいな感じになっていまして、どんどん改札から人が出てくるので入るのはとても困難でした。前方の列はどんどんお客さんが増えていって、緑の窓口はこんな行列になっています。またさっきはタクシーの行列をご紹介しましたが、前の方に見えます行列はこれはバスの行列です。あらゆる公共交通機関が混雑しております。長岡駅の駅前ロータリーのところにこんな感じで新潟方面、東京方面と書かれたものがあります。これは多分花火から帰るときに新幹線に乗る人はここにずらーっと並ぶんでしょうね。いやー、長岡駅恐ろしい混雑ですね。さっき映したロータリーが東で大手口なんですけど、今から東口に、反対側ですね、反対側の東口に行きたいと思います。東口はどんな感じになっているでしょうか。これが東口です。大手口に比べると人の数は少ないですが、それでも普段よりは多いです。前の方にタクシー乗り場があるんですけど、そのタクシー乗り場にもたくさんの方が並んでおります。大手口のタクシー乗り場に比べれば断然空いておりますので、こっち穴場かもしれないですね。花火の日、タクシーに乗るなら東口から乗った方が良さそうです。これは花火大会の帰りの話だと思うので、現在は解除中になっておりますが、JR 長岡駅をご利用のお客様は、大手通りへお回りくださいと書いてあります。大手通りというのは大手口側ですね。果たして大手通りへ回ってから、実際に列車に乗れるまではどれくらい時間がかかるんでしょうね。もうかなり時間がかかると思います。長岡祭り花火大会に伴い、通行規制や交通規制、いろんな規制がかけられております。バスの時刻も変更されております。かなり大がかりな花火大会だということがわかります。一旦人の波が収まって改札の中になんとか入ることができました。在来線のホームに行ってみたいと思います。3番線信越本線のホームに下がってみると、なんと珍しい列車が止まっておりました。 ET127系。 これは JR の車両ではなく越後ときめき鉄道という私鉄の車両なんですが、この列車は JR 線完結の長岡発直江津行きの列車です。その隣にはまた珍しい電車が止まっていました。 E257系5000番台、緑色の E257系ですね。普段は東京の近くで走っていますが、今日は新潟県まで来ているみたいです。回送と書かれております。長岡駅の在来線ホームは5番線まであります。そしてこのホームの右側にあるのが1番線ですが、このホームは2007年以降使われておらず、通常時は閉鎖されております。それでは新幹線ホームに入っていきたいと思います。新幹線のホームの中に入ると早速こんなものが展示されておりました。花火の玉ですね。ホームに上がると当駅止まりの新幹線が止まっていました。この新幹線からはかなり多くのお客さんが降りてきまして、これでまた改札が塞がって、まだ改札の中に入ることが難しくなるでしょう。ちなみに長岡行きの上越新幹線というのは普通はありませんから、この列車は臨時列車です。花火大会用に設けられた臨時列車ということです。またホーム上のゴミ箱は封鎖されておりました。人があまりにも多いので、みんながみんなこのゴミ箱にゴミを捨てたらゴミが溢れ返ってしまうため封鎖しているんだと思います。また新幹線のホームがある一つ下の階にはトイレがあるんですが、このトイレの女性用トイレがですね、本当にものすごい混雑で、すごい行列になっていました。さあ、東京方面からの新潟行きの上越新幹線がやってくるようです。どれほどの方が降りていくのか見ていきたいと思います。 E7 系新幹線、あまりの人の多さです。この新幹線に乗っていた大半の方がこの長岡駅で降りていきました。発車ベルが鳴り響きますが、まだまだ降りる人は絶えません。ただいま動画を4倍速で再生しているところですが、人が絶えません。まだお客さんが新幹線から降りてきます。もう発車時刻は過ぎております。
ようやくドアが閉まり新幹線が発車。今反対側新潟方面からの新幹線も到着したんですけど、新潟方面からもあんなにたくさんのお客さんが降りてるんですね。いや、あの東京方面からのお客さんの方が多いのかなと思ったんですけど、全然新潟方面からの方がむしろ多いかもしれません。改札階に戻ってきました。改札の外に出ようかと思いましたが、新幹線から降りてきたお客さんがあんなにたくさんいらっしゃいましたので、なかなか改札の外に出るのも難しかったです。この人混みの奥に改札があります。このとんでもない人混みに10分15分ほど並んでようやく改札の外に出てまいりました。それでは最後に花火の映像をお見せして終わりにしたいと思います。見ていただき本当にありがとうございます。